差し入れ1日3回あげてるんですよ。結構20グラムとか食べるんですけど、全分1ですぐ出ちゃうんで。まあそれはしょうがないですね。そう。とりあえず。でも朝一番差し入れする前が98とで、今日のは1回は差し入れしてるわけ。8時ぐらいに124グラム。98だったのは124になったわけ。120超えるようにはもう上げてるんですけど。そんでくしゃみ鼻水はどうなんですかね。鼻が詰まってる感じが。まだある。今ティッシュでちょっとくるくるって鼻水取ったんですけど、残ってる目薬とか鼻に入れてたんですけど、サイズとかはあります？あ、でもついてついてサイズ出ます？てるね。これあれこの子の撮影してるのって何ですか？パウダー？パウダーです。パウダーを入れておいて、それでスプーンで食べて。注射器みたいなので。